疲れ様です。別室の鍵の返却に来ました。おめでとう。あ、誕生日。覚えててくださったんですね。ありがとうございます。厚かましいのですが、誕生日ということで一つお願いを聞いていただけませんか？ありがとうございます。きっと快諾してくださると思っていました。では、デスクの上片付けていただけますか？はい、今日中にです。誕生日は今日なんですから。もちろん私もお手伝いしますよ。二人でやれば小一時間で終わりです。さあ、すぐ始めましょう。普段お世話になってるから、さっきの誕生日盛大にお祝いしたいなって思ってます。さきちゃんのお誕生日ですね。寮をピカピカに磨き上げるのが最高のプレゼントな気がしてます。皆さんがお祝いの言葉をかけてくれて、誕生日って本当に素敵ですね。さきの誕生日パーティー、なかなか準備が終わりませんわ。急ぎませんと。さきちゃんの誕生日だよ。日頃の感謝を込めて肩たたきしようかな。今日はさきちゃんのお誕生日ですよ。朝一でおめでとうって伝えました。さきちゃんの誕生日です。ちさちゃんと被らないものをあげたいから相談した。今日はお姉ちゃんの誕生日なんです。私まで嬉しい気持ちになっちゃいます。今日はさきの誕生日です。誕生日くらいはゆっくりできたらいいんですけどね。今日はさきちゃんの誕生日なのよ。のんびりしてほしいからお掃除の当番変わっておいたわ。さきの誕生日ということで、月下のみんな準備に忙しそうでしたよ。今日さきちゃんの誕生日やろ。いろいろ気を使うてもろてるから、ちゃんとお祝いせなな。さきさんのお誕生日ですけど、みんなのお姉ちゃんの誕生日って雰囲気になってて、すごいですよね。さき、誕生日だそうね。いつも気苦労が多そうだから、少し親近感があるわ。さきが誕生日だから、さっき声かけたんだけど、すごく丁寧に返事されたよ。礼節ってやつだね。さきさんのお誕生日ですよね。頑張って好みに合いそうな本を選んできます。さきちゃんの誕生日、急に片付いたマネージャーさんの机、何かつながりを感じますね。もしもし、マネージャー？ですね、デスクの片付けの件ですが、私としてはまだ納得がいっていないんです。物をひとまとめにして場所を空けただけでは整理整頓とは言えません。継続も大事ですし、書類にしてもきちんと種類別に仕分けたいですし、なんだったらデータ化して保存した方が。理想のデスクが見えてきました。あのおデスクが綺麗になると思うと体がうずうずしてきますね。
しましょう。まずは収納グッズを一緒に見に行くので、お時間よろしくお願いします。では失礼します。